どうもでーす。いつもの電動ガンのモーターは無負荷で回してみたシリーズですけど、今回はちょっと趣向を変えて、いつもと違うことをやってみます。今日用意したのは、G&G アーマメントのバジリスク17000モーター。CM16LMG、あれに入ってるんですけど、一応単品販売されてるやつで3500円ぐらいだったかな？で売ってます。ただこれはちょっと新品じゃなくて、ちょっと使い古したやつなんで、まあ、今回はちょっと趣向が違うんで、新品の性能試験っていうわけじゃなくて。で、今回からいつものメカボを使わないで、新しく配線を用意したんで、これスイッチで。オンオフできて。じゃあ、とりあえず準備をしていきます。はい、準備できました。バッテリーはいつもの怪しい中華の 11V です。じゃあ、行ってみましょう。この方がいいかな。あ、この方がいいですね。ちょっと高く。23,700回転ぐらい。で、今回の目的なんですけど、ちょっと別のバッテリーを用意しまして、ガンスミスバトンの 11V。出力がちょっとだいぶ違うんで、これを刺したらどれくらいになるかっていうのをちょっと今回調べてみようかなって思います。よいしょ。バッテリーはちょっとね、減ってるんだけど、ちょっとセルがね、セルバランスがちょっと崩れ始めてますね。このバッテリーちょっと古いんで。ちょっとね、参考になんないかもわかんないけど、まあいいや、とりあえず。23,000回転。23,000回転ぐらいですね。23,100回、175。もう一回ちょっと。23,800。明らかにこっちも早いですね。まあ、誤差っちゃ誤差かもしれないけど。まあ、あとバッテリーがちょっとへたってんのもあるんで。なんとも言えない。と、今回はこんな実験をしてみました。ほんと誤差っちゃ誤差。出力がやっぱ高いバッテリーを選ぶに越したことはないんでしょうけど、難しいっすね。やっぱ鉄砲に入れた時にどれくらい変わってくるかっていうのも重要なんで。はい、というわけで今回はこの辺で、また見てください。バイバイ。